皆さんこんにちは、ソフトクリームちゃんだよ。今回はキンランドカップの予想したいと思います。それではどうぞ。勝ち馬は4歳馬が4勝して2着4回、5歳馬が4勝して2着1回と4歳から5歳の活躍が目立つ傾向で、6歳以上になってくると急に複勝率が落ち込んでしまいます。また重賞で馬券に絡みやすい組としては、函館スプリントステークス組、アイビスサマーダッシュ組で、オープン特別では UHB 賞組がかなり相性がいいというデータになっていますが、そもそもここに来る馬の頭数が多いですので、 UHB 賞組の複勝率としては高くありません。そして逃げ馬が2勝して2着1回、先行馬が2勝して2着5回と前にいる馬が有利という傾向はお伝えしてきましたが、展望動画でもお伝えしました通り、先週の札幌記念でもそうでしたが、開催が進んで外差しの競馬も決まるという事象も増えてきています。ですので当チャンネルはもう買い目を出してしまいますけれども、土曜の2つのレースと日曜の第9レースで組まれている 1200m 戦のレースを見てみて、実際にはどんな客室に有利な馬場状態なのかを見極めていることをお勧めしたいところです。土曜日曜と雨予報も出ていますから、なかなか一筋縄ではいかないのかと思います。そして馬券の傾向はご覧の通りです。1番人気は3勝して2着4回、副勝率的にはかなり安定していて、4番人気までで8勝していますので、一見硬いのかなと思われるんですけれども、一昨年は9番人気のペイシャフェリシタが3着、3年前は12番人気のエポワスが勝ったりと、忘れた頃に人気薄が突っ込んでくることがよくあります。ですので馬連の10倍割れは3回ありますけれども、3連複の10倍割れはなし。反対に3連複の万馬券と3連単の10万馬券オーバーは3回ずつありますので、硬いか荒れるかといえば硬い方のレースに当たりますけれども、一昨年のように油断をすると穴馬が突っ込んできますので、正直つかみどころのないレースとなっています。続いては印をつけた馬をピックアップ。本命はライトオン級です。前走は最後の直線で鞭を入れようと思った矢先に他の馬の足色がもうないことを判断してノーステッキで優勝という着差以上の強さでした。この舞台は昨年4着と好走した舞台ですし、その時の相手が重賞5勝のダノンスマッシュに G1 馬のタワーオブロンドンですから、ここへの適性は間違いなくあると思います。今回は雨予報でトゲがかかるのはこの馬に味方しそうで、昨年のこのレースはやや重での開催でしたし、京阪杯も関西最終日の重たい馬場で優勝ができました。今の馬場はかなり荒れてきてタイムは簡単には出せないところも味方しそうです。馬場適正という点で押したい一頭です。そして対抗はダイアトニック、1枠1番という一番荒れた馬場の部分を通らなくちゃいけないんですけれども、そもそも G1 でも内側を通らされてフリーまで受けての3着入選していますから、ここでの1枠に根を上げるとはあまり思えないところです。徹底的なマークにあったりうまく抜け出せるのかがやや心配なところですけれども、58キロは気がかりですが、重馬場の心配もないと安田調教師がおっしゃっているように、馬場と合っているというところは心強いところです。一気にサマースプリントシリーズの優勝を決めてしまうのかもしれません。以下、先行争いが函館スプリントステークスよりも激しくなりますので、前につける馬よりも穴馬でもいいので後ろから行く馬を重視したいところです。とはいえデータ上は前残りなので大名富士も抑えますが、とにかく上位2頭は軸としたいところで、3頭目に妙味のある馬に来てもらいたいと思い広く流そうかと考えています。それでは買い目です。本戦はライトオン級の単服、そしてダイアトニックとの2頭軸で流します。結構先行争いが激しくなりそうなので、無欲で後ろから突っ込んでくる馬を入れてみたいところです。大新バルカンですとかエイティンガールが来ようもんなら大変なことになりそうですので、その魅力も楽しみですし、雨で荒れた馬場ですから重たい馬場でも結果を出せている軸の2頭には期待したいところです。以上、キンランドカップの予想でした。続いては新潟2歳ステークスの予想です。今回も過去10年のデータから気になる馬を探していきましょう。
勝ち馬は5枠から8枠が7勝して2着6回、1枠から4枠で3勝して2着4回と、金蘭のカップ同様に外枠の方が比較的有利です。また、差し馬が6勝して2着4回、追い込み馬が3勝して2着も3回と、先行馬がここでは不利という状況となっています。長い直線の影響もあるかと思いますが、まだ競馬を覚えきれてない馬たちに、いきなりポジションを取って抜け出しなさいと言っても、できるかどうかはわかりませんから、それならば前に馬を置いちゃって、最後の最後に抜け出してくるレースをした方が、レースを教える点でも、着を取りに行く点でも有利なのかと思われます。ということで、前走の上がりタイムが1もしくは2の馬が9勝して2着9回と、新馬戦で切れ味十分の走りを見せた馬たちには注意が必要です。そして、間隔3周で馬券に絡んだのは、6年前の勝ち馬であるミュゼ・スルタンと、昨年のウーマンズハートのわずか2頭だけ。間隔4周でしたら、もう少し復勝率が上がるんですが、データ上は短い期間でここに来る馬には厳しいという傾向が出ているだけに、ダリア賞を勝ったブルーバードと、ショックアクションにとっては耳を塞ぎたくなるようなデータとなっています。そして馬券の傾向はご覧の通りです。1番人気は4勝して2着2回、3番人気も4勝と、勝つ馬は上位人気に偏りがちな傾向なんですが、7番人気以下で3着が5回、2桁人気で2着3回と、穴馬の活躍も少なくもありません。大荒れの2010年を除いて、必ず1番人気から3番人気が2着以内には入ってきているので、生まれの10倍割れは4回ありますけれども、万馬券は3回。三連複の10倍割れはなく、万馬券を3回記録していて、最低配当でも43倍。三連単の万馬券割れもなく、最低配当も 122.5 倍と、三連系は特に人気が集中することもなく、オッズが分散している傾向もありますし、1番人気から5番人気までで1着から3着を独占したことが過去10年では一度しかないだけに、手広く言っても当たれば損はしにくいような傾向となっています。続いては印をつけた馬をピックアップ。本命はブルーバードです。唯一の2勝馬ということで、もう賞金も十分積んでいますから、あえてここを使う必要がないとも思えるんですが、中2周をしてここにエントリーしてきました。連投策を年に1回するかしないかという、どちらかというとローテンションには慎重な中立厩舎ですので、ここに出してきたのはよほどの理由があるはずです。前走416キロと小柄なところは心配材料なんですが、すこぶる体調は良さそうということで、前回に引き続いての切れ味に期待したいところです。対抗はショックアクション。この時期に南半球サンバはどうなんだろうと思いがちですが、一周前の追い切りでは立東半路で52秒台を出せていましたので、問題なく動けていると思います。何よりもいいと思ったのは、今回小柄な馬が多く出走している中で、前走タフな馬場の中でも積極策的で勝ち切れているという点は評価したいところです。綺麗な馬場でタイム勝負となるとまだまだ厳しそうですが、開催が進んで荒れた今の馬場状態なら一穴開けてくれそうな予感がしてなりません。以下、前走4馬身差の完勝でした。フランスダルムも忘れるわけにはいきませんし、先行勢の中ではロードマックスにも期待したいところ。穴っぽいところでは勝ち上がりに3走を使いましたけれども、ファルボーレも見劣りしない前走でしたので、触手を伸ばしてみたいと思います。それでは買い目です。ブルーバードからの3連複です。正直申し上げますと買いすぎなんですが、そこはオッズは割れ加減なのに助けてもらってという魂胆です。本命対抗ともにレース感覚がちっともないんですが、それを逆手にあえてここに駒を進めた陣営の勇気を買ってみたいと思います。以上、新潟2歳ステークスの予想でした。さて、今週も土曜日曜の新馬戦とメインの予想をブログで行っておりますので、それぞれ動画説明欄からブログの方へお越しください。URL は動画説明欄の方に掲載をしております。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。